セレッソでの本当に熱いプレー、そしてサポーターのみんなに熱い感動をくれてありがとうございます。これからキヨ自身がまたドイツの舞台にチャレンジするということで、僕たちサポーターも含めみんながキヨのことを応援しています。これからこんだけのサポーターキヨについているということを忘れず、常に思い切ってチャレンジして頑張ってください。そして新人も、これで、マンチェスター・ユナイテッド、セレッソを愛するこの2人がこれから世界でどんどん活躍していくということをみんなが誇りに思い応援していくので、ぜひとも2人でセレッソの思いも思いながら考えて思いながらしていってください。本当にお疲れ様でした。頑張ってください。続きまして香川真司選手、メッセージをお願いいたします。とりあえずセレッソでの、キャリアというかそういうのお疲れ様でした。ブンデスリーガーで、キヨのプレーでまた日本中のサポーターだったり世界中のサポーターを驚かしてほしいですし、またその度に本当にセレッソのサポーターがついてるんで、僕自身もそれで頑張りましたし、これからもお互い頑張っていきましょう。そんな感じでとりあえず応援してるんで、お互い頑張っていきましょう。お疲れ様でした。すごいですね。